アークナイツ。ドクター、私はロドスのエーギル部門責任者に任命されたグレイディアですわ。今後仕事の上で関わる機会もあるでしょうけど、どうぞ私のことはよそのものとお思いください。まだドクターの信頼に値しませんもん。ごきげんよう、ドクター。しばらくここを離れてくださいませ。私の勤務を妨げる行為は、どのようなものであれ許されませんわ。あしからずご承知おきを。愚かで無意味な問題の発生は防ぎたい。少なくともこの一点においては、私たち意見を同じくしていますわよね。ドクターのように経験豊富な方ならお分かりでしょうが、多くの人間は、そのつもりがなくとも、破滅的な行動を取りがちですの。とはいえ、海のことに関しては、他の者たちが準備を整えるまで、ドクターがどれほど思案したところで、無意味ですけれど。オペレーターの方々に、戦闘終了後の私の体や武器に触れないよう伝えてくださる？私が火傷させたとでも訴えられたらたまりませんもの。私の話し方が他人行儀すぎると。陸地の言語にはまだ不慣れですのよ。それに、個人的な見解ですけれど、ドクターは無礼な私など、見たくないでしょ。アビサルは、己の職責を全うしなければなりませんわ。過去の犠牲をないがしろにするような振る舞いは、明確な裏切りにあたります。とはいえ、スペクターにスカジに、私はあと何人救い出せるでしょうね。たとえ生き残りを救い出せたとしても、とうに恐怖に押しつぶされていて、苦悶の時を引き延ばすだけかもしれません。あなた、歌は好き？踊りは？私と一曲どうかしら。ステップがわからなくても問題ないわ。私が教えてあげる。詩に、絵に、音楽。そういったものを忘れてしまってはダメよ。表現は、すべての人がこの星空の下で生きた証なのだから。人々の意志は、そうして形を変えて生き続けるの。さあ、踊りましょう。ケルシーは、ドクターへ救いを求めなさいと言うけれど、私、まだ信じきれませんのよ。エーギルに比べれば、あなた方の科学技術は原始的ですし、精神的にも大いに問題が。強打な方が多すぎます。私には、あなた方があれと対峙する絵が全く見えませんの。空気が乾いていますこと。陸地での戦闘は熱が上がりやすいですわ。まあ、猟友たちの遺体に囲まれるよりはマシですけれど。海ではそこかしこにありましたから。彼らの死に様は脳裏に刻まれ、口を開けばその生臭さすらも味わえるのですわ。それでも私たちは、頭を垂れてはならなかったのです。私たちは同類ではないかもしれない。それでもあなたは、私と同盟を結べると思うの？ケルシンは私よりずっと年上で、彼女の負担はおよそ想像の及ぶところじゃない。でもそれらすべては、
いずれあなたが向き合わなきゃいけないものだから。強くなるのよ。失うことを恐れないほど強くなりなさい。私はずっとそばで見ているから。ふん。なるほど。戦術も装備も、あなた方の時代の発展経過と一致していますわね。新しい契約ですの？認めていただけるのはありがたいのですけれど、私はすでに多くの重要任務にアサインされていますので、ドクターからの任務に就くのはだいぶ先になりますわ。ご不便をかけますわね。ごめん遊ばせ。戦争、種の生存に関わる争いは、勝利という概念など存在しない死闘ですわ。あるのは、この星空の下で他の種がすべて滅亡するという結果だけ。アビサルはその日が来ることをできる限り遅らせるために、命を懸けて抗っているのですわ。常に、霊言と、悔いもなく。ドクターの部隊補佐として訓練に参加しますわ。ハードな戦場ではなさそうですわね。これをオペレーターの狩猟訓練として行ってもよろしいかしら。泥沼に引きずられるような進軍速度ですけれど、気になさらないで結構よ。私は待っててあげられますから。この程度の戦いですし、余力を残すことをお許しください。どうぞ続けて。ご命令の通りに。獲物はどれですの？すぐに解決いたしますわ。気をつけなさい。この海流は脆弱な命を飲み込みますわ。逃げる前に私の許可は取ったのかしら。ねえ、獲物さん。この切っ先があなたの心臓に滑り込むまで1秒もかかりませんわ。おもちゃで遊ぶのもここまで。生き残ること。それがあなたが守るべき唯一のルールですわ。お手本のような勝利でしたわ。あなたはいずれきっと、どんな弱小生物よりも優れた方になるのでしょうね。逃げた獲物に情報を伝達する能力がないなら、あなたの首はまだ皮一枚で繋がっていますわね。盆栽ですわね。お気遣いはありがたいのですけど、私は自分の狭い住処の方が居心地いいんですの。ドクター、陸地の礼儀を守ってくださいませ。それとも無礼なのが主義かしら。お気をつけになった方がよろしくてよ。私たちのようなものは所詮皆怪物ですもの。